お疲れちゃんです。ラッドです。今回はですね、ラッドのオリジナルデッキ講座パチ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 ってことで、そうですね、やっていくんですけど、僕いつもまあその試合の解説だったり、まあその試合、まあ、試合のリプレイ系の動画なんですけど、今日はですね、自分が結構オリジナルデッキを作るので、まあ、その作り方だったり、まあ、そういうのですね、僕は普段どんな感じで作っているのかを話したいなと思いますので、早速そうですね、もう今日一つデッキを作りたいなと思います。で、まず、まあ、本当に重要なのっていうか、普通に一番に自分が何のカードを使いたいかですね。一枚やっぱオリジナルだからこそ自分が使いたいカードを入れたいじゃないですか。で、僕だと今は吹き矢だったり、なんだろうな、何入れるかな、吹き矢だったり、まあ吹き矢が今めっちゃなんか個人的に来てるんですよ。吹き矢だってアウトローも入れたいんですけど、まあアウトローが、まあ、レベルないんで、まあなしとして、まあ、吹き矢ですね、ということで吹き矢を入れますみたいな感じで、まあとりあえず入れます、もう入れていきます。でまあなんだろうな、オリジナル感を出したいですし、やっぱもう安定ね、はい。で、まあ、これはもうマジで気にしないでください。勝手に出てくるんで、その設定でオフにしてても出てくるんで、こいつ超強敵ですね。それでまあ他には何を入れればいいってなるのは、そうですね、僕自分のそのトロフィーだったりそういうので、なんだろうな、僕はこのと今5400ぐらいにいるんですけど、ここだと迫撃ホグだったり、迫撃枯渇だったり、ジェイがめちゃくちゃ多いんですよ。なんでそれに対してやっぱ相性がいい、なんだろう、ベビドラだったり、ベビドラがまあその枯渇系に強いだったり、まあジェイに対してはなんだろう、ミリペだったりが強いんで、まあそういうの、そこの環境にやっぱいいやつを入れるっていうのも一つの手ではありますね。で、僕は基本的に高回転のデッキしか作らないので、インドラな、入れたいけどな、微妙いな、インドラ微妙い、何を入れるかなんですよね、本当に。で、オリジナルデッキで大事なのが、別に何で攻めるかは後で考えていいんですよね。意外と初めにもうジャイ軸で攻めるから、ジャイデッキでも別にいいんですけど、僕は結構何を使いたいかで結構決めていきますね。まあ吹き矢とくれば、やっぱ吹き矢と合うのってやっぱ枯渇系なんで、まあギャング入れます。で、ギャングを入れるという、まあ枯渇させたいんで、なんだろうな、なんか普通の枯渇デッキになりそう。でもそれを避けたいんですよね。何系にするかやな。これだと普通の枯渇、今スケバレどうなるかな。いや、むずいな。デッキ久しぶりに作るんですよね、本当に。安定。はい。はい。バイバイ。で、やっぱ施設が一つ欲しいので、まあ、宝石かな？五分小屋でもいい。五分小屋でもいいけど、いや、ババコ屋ありだな。あれなんですよね、今、ジャイと迫撃多いんで、ババコ屋行きます。で、このババコ屋入れると結構対空がしんどくなるんで、まあ、その対空、をまあちょっと多めに入れるのを意識しつつですね、スペルとかも大事ですね。で、僕はポイズンにします。で、別にポイズンかファイブでもどっちでもいいですし、まあ、あえてこのポイズンとファイブ入れないっていうのもありますね。ウッドザップにするっていうのもすごいありですね。いや、すごいアウトロー環境なんで、まあ、アウトロー用にウッドで、こうなると本当にガゴ群れとかがやばいんで、ガゴ群れに、まあ、強いやつを入れたいですね。なんだろうな。で、これにベビドラ入れて何で攻めるんってなっちゃうんですよね。ベビドラ入れて何で攻めるかな、これ。五分小屋ゴレ。なんだろう。なんかいいな。何で攻めるか。別に主軸がないパターンもありですね。まあ、インドラ入れるのはありですよね。このギャング吹き矢で枯渇させつつのインドラ、はい、決定。で、あとは対空用と、まあ、主軸を1枚っていう感じにしたい感じがしますね。さあ、何にする？キョスケワンチャンありだけど、なんかババコにする必要ないと思いますね。迷いですね。
悩みっす。ここマジで悩みっす。これだと何がしんどい、意外とラバがしんどいの。これ別にザップでもいい感じありますよね。かこれで相手のこういうのにしますね。僕はこれでこっからいじります。これでもなんかワンチャン強そうじゃないですか。だって、まあ、僕が出してもうこたつで攻めるみたいな、まあほんまにないですけど、はい。なんだろうな、逆にファイスピュー入れるのもありです。ってことでファイスピュー入れて、あと1枚ここのメインを欲しいです。何で攻めるか、これ何がいいかな、マジで。これペッカだと陸がすごい強い、強すぎ。まだ普通にディガーでもいい感じしますね。いやでもババコはディガーないな、ない、ボツ。ババコ暴れる、ババコ暴れるな。ワンチャン、いやないな、はい次みたいな感じで、まあいろいろそう考えていきますね。でなんだろうな、でここにもし三重子を入れたい、三重子、はい、これ三重子に行くってなった時に、まあうんうんってなるじゃないですか。そうこうなった時にやっぱインドラが入れないなみたいになったら、インドラをまあ変えてみたいな感じで、まあ少しずつ微調整をしていきますね。待って、デッキがね、これもしかしてババコアがいらないまであるな。そうなってくるとめちゃくちゃ変わっちゃうんで、まあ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 落ち着きましょう。何で攻めるよこれ、三重子ありだよな。でもそしたらポイズンがいらないってなっちゃうんですよね。ってなると、ポイズンがいらないってなると何が欲しいってなると、スケバルが欲しい、スケバルが欲しいということで、いやこれもうあれです、ガチです、スケバルが欲しいで、ファイスピは別にザップでもいいなってなっちゃうんですよね、こうなると。けどまあまあまあこれでいいかな。はい、できできましたということで、でもディガー欲しい。これだとあれなんですよ、これだと何がしんどいかっていうと、エリポン置かれた時に何もできない時がマジでしんどいんですよね。んでそれをディガーを入れたいなと思います。でインドラは外したいですね。三重子に対して、三重子と相性は別にいいわけじゃないんで。でもそうなるとラバがしんどいんですよ。ってなると、言うてかギャングとフキはファイスペラムなんだかなるわ、よし、はい、みたいな感じでよし決めました。でこれでウッドにするかザップにするかなんですよね。まあウッドでいいかな、ファイスピにしたし。ということで一つ目のデッキ、一つ目というか、まあとりあえずデッキできました。なんかこう並び順綺麗にいかないな、これ結構気にするんですよね僕。いやー汚っ、これでいいよ、よし。ということでまあ一戦だけいや入れたいなと思いますんで、まあレベルありしマルチでいくか、よし早い。ということで勝ちたい。でこれで、まあ、試合して結構試すのは重要です。なんか作ったデッキで何回も試して、まあ、何回もで、まあ、数回でいいんですけど、数回試して、まあ、相手何も来ないでババカです。数回試してなんかこれに勝てないないみたいなのが出てくるんですよ。そしたらここをこうしたらこれには強くなるみたいな感じで、このカードいらないなみたいなのも生まれてくるんですよね。そこを1枚変えて、違う、お、惜しい、あー1枚だけ変えて、まあいろいろ変えたりだとか、逆に全く勝てなかったらもう 2,3 枚一気にごっそり変えちゃってもいいですね。することないですね。アナファルチャーは吹き矢で処理したいんで、まあ、スケバネ流して、でここバーバリアにターゲット取るんで、よし吹き矢、おー惜しい、あー待って、これやばいよ、やばい。まだけどこれは落ち着いてディガーと、あいしょあいしょ、あー待って後ろしやられる、オッケー。でこれはギャングで釣ってあげて、まあ、ザップ切ったら、あーなるほどね、やばい、待って突然が、あーうーん、これはですね、なんだろうな、なんだろう、なんか悪くはない、悪くないんですけど、ホグがしんどい、ホグがしんどい、確かに。けど何が悪いって、何が悪いんでしょうね。なんかスケバレとファイスピーディガーババコアってなると、結構なんかホグだったり、ホグだったりっていうか、ホグがめちゃくちゃしんどい。で後ろから三重子展開してもファイブがポイズン来て GG 説あるんで、
このペッカーはやっぱ置かれた瞬間に逆サイをしっかり攻めたいんで、ここでファルチ来い、ファルチ来い、来なかった。ここはもう三重子出して、よいしょ。あー、なるほどね。お、やば、相手で、ここになんか来る、なんか来るから打っと。あー、そう、立ち継いだ。で、まあまあまあ防衛しつつで、これアイスゴレが欲しいな、アイスゴレが欲しいみたいな感じで、やっぱ気づくことがあるんですよね。試してから、試したからこそなんで、まあそれを繰り返していけばもう、まあ、言ったら最強なデッキができますよねって感じで、僕は普段やってますね。よいしょ、よいしょ。さすがにこれ左攻められても落ちないと思うんで、でも相手トルネ5っていうのがめんどくさいですね。でもこれも、あーなるほどね、あーなるほどね、あーなるほどね。やっぱこれガゴ群れも欲しいまであります。やば、待って、やばい、相手俺のデッキよくわかっとる。あー、うーんって感じで、いやー負けたな。このデッキはまあまあ、ドンマイってことですね、言ったら。なんで、今の反省点で言えば、ホグがしんどいと、受けがいないっていうのもあるんで、もう、ディガーをなくして、別にスペルを入れるか、まあ、スケールの趣味いらないまでありましたよね。なんで、え、でも、いいか。悪くない。悪くない。悪くない。なんだろう。ディガー三重子ババコアで、まあ、悪くなかったんで、ここっすね、スケバレがあることによって防衛力がすぐ落ちちゃうんで、ここをまあ本当だったらアウトローにしたいまであります、ね、とか、そしたらさらに枯渇枠も増えますし、まあ、重たいんですけどね、まあ、そこはここをアイスピンにして、まあ、ディガーもあるんで、まあ、ザップにしたりだとかみたいな感じで、まあこの微調整をですね、微調整を、まあナイトでも何でもいいか、こう微調整をしていくことによって、まあだんだんで、また試してをこう繰り返していけば結構いいデッキになるかなと思います。はい、全然ためになるか分かんないんですけど、まあそうですね、なんか自分でデッキ作りたいなどという人もいると思うので、ぜひ、まあ、参考にしてもらえたらなと思います。では以上です、バイバイ。